雷がうるさいです。本当にちょっとゲームを押すだけでね。雨音がすると雷の音がすごいから。はい、じゃあ改めまして皆さんこんばんは。バニローエレットです。はい、今日は、今週はちょっとすいません、FF の日は、ちょっと 5M やろうと思ってやっております。ちょっとね、またルーニオンシティの方にお邪魔させてもらって、タクシーのうんちゃんやってますけれども、運気をね、すごくてね、ちょっと配信始まる前に早めに街に来たんだけど、おや、嵐をすごい。NPC ミッションでもやりますと、あとこの下行けって無理。いやー、本当にね、
なんかね、超ね、配信外でも GTA オンラインやったりして、結局なんだかんだ一日 GTA やってるような感じだな。はい、お待たせしましたお客様。こう判定がさ微妙にむずいのよね。よいしょ。あ、大丈夫ですか。大抵暑いんでちょっと車のエアコンつけときましたけど大丈夫ですか。暑くないですか。後でまあ委員長のとこ行って動画返してくるか。なんて言うんだろう、夢見ともねだったらね救急隊でもいいかなと思ったんだけど、私はバニラ入れてるからね救急隊を向かないわ。判定が微妙に分かりにくい。U ターンしちゃおうかな。ほい、ちょっとほい。どっちだよ。分かりにくい運転するね。ペーテツディバー。白い丸は何。これこれこれ何これ。トマトマって何。
今日はさざ波さんね、京都だから大変だよね。頑張ってほしいもんだよ。だけどあんまり無理もなさらずね。まあ俺はね、さざ波さん問わずみんなもそうだけどね。よいしょ。はい。いや雷の音が相変わらずすごいなこの街。もしかしてバニラエイト流れてる？ BGM ってちょっと待って。あ、流れてない。待って。びっくり。なあ、ありがとう、おばちゃん。扉閉めてくれたら助かるんだけどさ。ま、後ろの窓ガラス割れてるから閉めようが。もう濡れまくりなんだけどね。これ持ってますお客さん。じゃあさ、ちょっと人間の言葉通じますかね？あ、通じた通じた。うんふって話しかければいいですか？ちゃんと日本語で大丈夫ですね、お客様。お客様、これからの時期大変でしょう。これだけ厚着してるとね。おっとっとっと。
やりたくなるんだよね、あれを見ると。お、ついていった。だから急に曲がってくるなっていうの、本当に。よいしょ。あ、省略。お客さん、多分頑丈だろうが大丈夫だと思うから、ちょっとやっちゃいました。すいません。お客さん結構お金をお持ちですね。よいしょ。タクシー変えてくるか。あ、広告間違えた。失礼しまーす。よいしょーっと。でした。カーティのとこだから、っと、よいしょ。これ、どこだっけ。先着を。あっとだ。よいしょ。上のさ、土足みたいなポンポンいらないんだよな。
うん。といえば。よいしょ。このレギオンがこういう感じになってるのはラブグラ以来だな。Oh, hello. よいしょ。I can't deal with another day of Los Santos traffic. ラープにね、いい来ても。あれだけど、まあ、気晴らしいって感じだよね。今は本当に。この街いるのは。頼みす。ドーン、コンパニロー。仕事お疲れ様。まあ、ゆっくり食べながら見ててください。うん。タクシーも3人しかいないのか。よし、じゃあ、パッパとお金貯めるか。あ、その前、ガシッと。
よいしょ。 The hell? You wrong! Oh, shit! ごめんねおばちゃん。 Oh, ¿qué tal? I'm like fucking 悪 stuck 気はあっ here た right んだ。 now. I'm trying to get a job at Glory Holes. Yeah, I got the second interview, but the manager was like a total dick. おったんって小帰り。上なんだ。I'm gonna get to eat all the donuts I want and bring them home and shit. Be cool. ほんとね、なんか特にもうやる Well, ことない can I な say と this? 思ったら I'll ま let you た know, alright? GTA オンライン Okay, やるかも ciao. しれない。ちょっとお金あって見つけたらね。これ。んちょっと待って、まだ顔面蒼白になってる。何番だっけ？なんか。よし、オッケー。ほら、どういうこと働いてんだもん、上の看板いらんわ。はい、ちょっと。はい、お待たせしました、お客様。あれこっち。お客様、身ぐるみ剥がされました？ね、もう知っていいな、どん底だと思いますから、お送りしますね。ちょっと、少々お待ちをしゃった。雷が止んだんで、ゲームを上げます。よいしょ。私はパッドですね。どうかってことでいいのかな。また来ましたお客様。いいと。はい。
スピードアップだ。よっ、ゴミ箱は引こう。運転の手元どうみたい。ああ、あ、危な、あってた。基本的にこういう緩やかな直線はボタン押しっぽですね、アクセルを。で、ちょっと曲がるぐらいだったらアクセル離すぐらい。軽く、まあ車によるけど、こうちっちり曲がるところはだいたいちょっとだけブレーキ踏んで回ってるかな。でこうサイド引きながら曲がったりもするけど、あんまり今速度に乗ってなかったから多分蛇行運転になっちゃったけどね。よいしょ。あんまりねサイド引きすぎるとこ止まっちゃうから難しいとこだけど、ちょっとね 5M だとサイドの練習してるんですけどね、オンラインだとないから。なんであいつ結構このタクシー自体がこんなサイドで曲がらなくてもいいぐらい曲がりやすいからあんまり練習にはなんないけど。おにゃー大丈夫ですか、おしぴさん。今の完全に私のミスでご注意くださいませ。ごめんってお客様。あ、すねて降りてくれない。すねて降りてくれない。お客様、こちらでございます。どったの？え？こっち？まあだいたい GTA の運転はモントさんとあとキルマさんの運転見て練習してる感じかな。あとこっちはマイキーさん。
からむくんとしつく戻しちゃった。なあ、5M 問わず、特に GTA の場合、ヘリは、パッドの方が操作しやすいっていう人もいる。まあ、キーマウで慣れてる人は、もうどっちも、そっちの方が慣れてるんだろうけど、ここで、休憩して。基本的に GTA 始めたのが私の場合プレステ4だったかな。で、キーパッドでやるのは慣れちゃってるので、もう大体このパソコン版とか、5M やるときはもうずーっとキーパッドでやってる感じですね。よいしょ。ボタンはいらんって。また外れるだけだから。携帯抜けとこ。けどパッドじゃないとできないためです。うん、私もそう、慣れちゃってるからもう彼女は無理。なんか洋服でも見に行こうかな。そうって言ったらそっちの方が近いやん。え待つ。危な。危な。いろんなもんパンとしてた今。これで、アップデート、4リピス。
激しいみたいなのあって。あ、そうじゃないや。あ、何やってんの何やってんの全然。した方が。え、なんか空飛んでる。今、車が空飛んでた。モタキティ。あれ、お客様あれ Hola, どこ tío. How is business today? お Qué 客 aburrido 様 eres, tío. All you do is talk about how bad traffic is in Los Santos. あれ Sí, aquí hay conductores お muy お malos, 客 ¿de 様いらっしゃい acuerdo? ません。冷や En かしですか Guatemala, aún más, peor. あ、でも乗ったことになっ So much, tío. Ay, no, た。え、誰を乗せてるの怖っ。You fucking idiot! あ、道間違えた。まあいいや、こっち帰って。やめて。あ、全く地図見てなかったわ。よいしょ。あ、お金払ってくれたタバコ。ちゃんとリッチーなとこあるじゃん。でしょ。いやーやりすぎちまったい。You say that, baby, but あ、ジェク様お待たせいたしました。どちらまで。
しかったですかお客様。ありますよ。はい、じゃあ開いてますね。なんでそういう邪魔なところで CT すんの。ちょめちゃくちゃ迷惑だな。ああいう人いないリアルでさ、特に土日観光のお客さんがね、なんか道を間違えたのかわかんないけど急に車線低くしてくる。いつの間にか。あ、このお客さん乗せたか。よいしょ。だって2学か。よいしょ。都内走ってるとタクシーが殺しに来ますよ。私じゃないからね。それ私じゃないからね、あしからず。お待たせしました、お客様。お客様。まだね、本当にもう。あ、お客様、酔い止めは前のポケットの中入っていますので、よかったらお飲みください。お水も渡しますね。結構遠くていいですね。お客様助かります。お茶のお財布にもとっても助かります、お客様。
どこまで行くんだろう。あっちかな。農場の方かな。こっちまで来ると本当に田舎だよね。ただ赤い丸は何？養豚場。ちょっと寄り道してってみよう。養豚って言ったら鳥ってなんていうのだ。養豚場じゃ豚だよね。養鶏場か。ここは養鶏場らしいよ。よいしょ。あー、こん中で捕まえるやつか。ハンティングのやつだ。だって街帰るか。匂いしゅっと。ガソリンスタンド。
OK。ババ、ここまで迎えに来いと。あ、こっちか。同じ水色マークだから気づかなかったね。しばらく高速だな。よいしょ。また GTA オンラインで参加型やるか。別のみんなと遊びたい。あ、高速間違えた。と GTA でなんだ今の。You stole me a drink. ¡Ay! ¡Chingado! 乗って。では魂だけ運んでこう。まあ話戻るけど GTA5 でね単価型やるときはだいたいフレンド限定だ招待セッションでやるからノーハンワイルズみたいな感じでね。
あっちでもお金稼ぎしたいんだよな、オンラインの方でも。ここじゃないの？やっぱエンジンがやばい音してるから怖い怖い。よいしょ。ね、やっぱよーく見たらおっさん2人なん。ね、溶け合ってるよね。早く乗って。はい、行ってますよ、着玉。意外と近いお弱点だったな。はい、敵。よし、しまった。力技で締める。あ、また敵。お、いたいたいた。今回はいた。
れないです。 Slow down! 乗って安定。どこ行っちゃうの？お客さん待って、どっか行かないで。お客さん。あ、誰が乗った？また透明な誰かが乗ってる。どうゲルのか。その代わり誰かが乗っている。こうだ。安定が本当に分かれてない。よいしょ。ちっちゃいから気づかなかったかな。2人か3人やったらオンラインの方へ行くか。待って、出席だ。よいしょ、ごめんて。Uh-huh. ずっと魂だけ運ぶんですね。こっちは空港かな。下か。めんどくさい。降ります。 Let's meet up next お客様お待たせしました。到着です。パワープレイもいいとこだ。ほらもう目の前じゃないですか。はい、ありがとうございます。到着様。無残に殺されてる。 Hey, honey boo, you look great. にょー。ちょっと勢いが足んないな。よっ。あれ今まっすぐで降りなかった？今田んぼで跳ねたかな。 Hey, darling, I おばちゃん危ない。正直なミス。おばちゃんに聞い取られてたから今。
せん。いや、横着してジャンプでさ、後続の上乗ろうと思ったんだけど。あってやば。これ無理ですね。よし、やめた。全帰ろ。車ボロボロにここか。もういいや、ボロボロだから。はい、ごめんなさい。よいしょ。大丈夫。力でも全然いってるから。やば、やば、左曲がんない、左曲がんない。おじさんごめん、一台ボロボロになっちゃったってへ。ありがとう。いいんだよバニラちゃん。ありがとうねおじさん。よいしょ。私のせいでこのタクシー会社破綻しなくていいけどな。じゃあ安全運転で行きますね。はい、お待たせいたしました。エレット交通です。安全にお客様をご運びいたします。で、ちょっと遊んでみました。すいません。赤信号、いえいえ、黄色でアクペル、赤で勝負なんです、友達。はい。
よいしょ。Oh shit! お客さんも怖かったかな、やっぱり。もっと安全運転でいかないとね。よいしょ。プーじゃないよ。Piece of shit. 多分高級住宅街は本当に運転がまずい。大変なのよ。おっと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 。デザイン直進。よいしょ。おっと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 。はい、お待たせいたしました、お客様。どちらまで？あ、反対方向ですね。U ターンしまーす。よいしょ。酔い止めは座席の目の前のポケットに入っておりますので、ご自由にお飲みくださいませ。安全にお運びいたしますのでご安心ください。かっこフラグ。よいしょ。急いだんですね。ね、この街は何が起きるかわからないのでね、一応酔い止めはね、用意させていただいております。よいしょ。はい。お客様、どこら辺でよろしいんでしょう。お客様、こちらですね。はい。済ましてるじゃないですか。壁の向こうを飛び越えたら多分戻してますよ、お客様。よいしょ。ゴーツディーコー。
いしょ。 Torture, man! Bloody Nora! はい、どうぞお乗りくださいませ。お客様、お客様、お客様、お客様。よし、乗ったね。じゃあ魂だけ運んでいきますね。まあ肉体ないならいいや。ちょっと乱暴な運転で。はい、ごめんなさい。よいしょ。なんでしょう、お客様よ。お客様、体がないって何ですか？人類補完計画って参加されました？よいしょ。Oh my god! Oh my god! よいしょ。そんな褒められた瞬間事故る女だよ、私は。調子こいてこんな感じに。有言実行って言葉があるじゃないか。はい。次は危な。よいしょ。今ちょっとジャンプした瞬間に反対車線に車がいてやっばと思ったんだよな。おちよいしょ。よいしょ。この客単を運んだらタクシーに動かして休憩しようかな。ボンネットが飛んだ。エンジンの冷却性能をアップしたから大丈夫。
ご覧のSweet Jesus! はい、ありがとうございました。失礼。よいしょ。いいよ。けどこっちでリュペイあ、そういえばなんか電話変わってきたけど誰だろうね。まあ用があったらもう一回電話パッとしよう。いくら貯まったかな。今145万か。あ、どうだ。もう救急隊抜けたからこの道具とかここに捨てておけばいいでしょ。包帯を残す。よし。
なかなかもうねインできないし、どこまでね重い職業にはね行きたくない。よいしょ。一回やって、でももう11時5分なんだ。早いね。オンラインやろうと思ったけど、終わってやるか。じゃあさっきのおじさんでしょ。こういう趣味なんじゃないのかな。時間帯が時間帯だから、そういう趣味のおじさんなんだよきっと。よいしょ。なんとあんなとこ湧いたの。お客様ですかね。お待たせいたしました。エレット交通です。乗り上がりくださいませ。お客様聞こえてます？お客様どちらまで行かれます？ちらに。西の海沿いでございますね。また魂だけお連れしております。多分お墓があるんでしょう。海沿いの海の見渡せる綺麗な丘に。いつから霊柩車になったの？
シャッと回していっちゃった。よいしょ。どうですかお客様、アトラクション付きのこの運転楽しいでしょ？ごめんって破片が飛んだね。ついあれがあるとやりたくなって。はい、ありがとうございました。ちょっと待って、お腹空いたか。でした。海を眺めながらサンドイッチでも食べるか。あんただった。たまにはマック食べたいな。食べに行ってこようかな。たまにさ、マックにしろないし、なんか食べたくなるときない？で、だからたまにさ、ハンバーガー食べたくなるんだよね。無性に食べたくなる。あと粉物、お好み焼きとかたこ焼き。夜勤明けはカロリーマシマシの誘惑に疲れてるからなおさらだよね。お待たせいたしました。エレットコートです。お客様？お客様？困ります、お客様。行かれては、お客様？困ります。お客様、困りますよ。最近はマックじゃなくて、バーキンって何？残滓は残ってた。じゃあ残滓だけお連れしますね。
なんか残滓は残ってるからそれだけ運んでってあげようかな。でもね、運ぶからね、しっかりお金はいただいてますからね。バーガーキング、食べたいな。でも結構ね値張るからあんまり手出ないんだよな。さ、お財布に余裕がある時じゃないとバーガーキング、あとフレッシュネスバーガーとかは手出ないな。あとどこだっけ、成田空港だっけ、羽田空港だっけ、本場の本格的なハンバーガーストックなかったっけ。なんかお肉もパンもでかくてさ、フォークとナイフで食べるようなサイズの、あれどっかの空港で以前食べたことあるんだよな。アメリカンサイズっていうのかな、本場のさ、アメリカの皆さんが食べてるサイズのピザといいハンバーガーといい、そういうのチャレンジしてみたい。でっかいんでしょ。おりゃ、そっか。第二の、羽田の第二ターミナル、多分そこだと思う。やっぱハンバーガーって言ったらマックとかさ、ああいう感じのイメージするからさ、ああいうサイズとか、ああいうね、普段と違うハンバーガーが出てくるとちょっとおどおどしちゃうよね。これどうやって食べるんだろうって。横田基地のお祭りに行くと食べられますよ。横田基地ってどっちだっけ、陸上だ、自衛隊だっけ、航空自衛隊だっけ。
アメリカ軍の横たち。アメリカ軍なんだ。全然わかんないな、そういうとこ。全部自衛隊だと思った。アメリカ軍ね。なんかアメリカ軍だとなんか横須賀かなんか沖縄しかいないようなイメージ。はい、いましたね。お客様お待たせいたしました。レッドコートでーす。よいしょ。どうぞ。お客様こんなもうとうとう朝になりますよ。こんな時間までな。もう好きですね、お客様。もうエッチ。よいしょ。アメリカは肉が安いのでとにかくでかいやつを食らう文化がある。いやもうだって空の色からしてだって朝帰りの時間よもう。ほら完全にアパート前だもの。アパート前だもの、お客様。Hey, you know who I am, motherfucker? Amateur? Это нехорошо. なんで Gun. だ Idiot! Dumbass. Hey, there are other people trying to あ use the やば street. 殴れない Дома. 殴れない。ういあういねうい That's right. Yeah, sure. What's up, homie? Здорово! You shitting me. うい Hey, you know who I am, motherfucker? And don't forget it. やーやーい。なんだもう終わりた。 Shitty fucking driver. Fucking kids today. Я знал, что это была ошибка. Ох, эта страна. ちょっとー You トイレ散ら loser. ばるよ。 Странные люди. おいた。 What the fuck you say? Eh? You're Oh, shoot. unfucking believable, Pops. Ain't your bank, dog. No Hey. way. Never again. うい Damn. もっとジャンクなめんだ。もっとジャンクなめんだ。うい
当たんないね。 You're supposed to help me, asshole. Kick Brock's spot. Asshole. Shit, I'm out. うい渡れませんね。 Dumbass. Yeah, sure. Nah. う You loser. だねバイバイ。そもうあのおっさんに血をこう犯罪やられまくって逃げられるという。いやなんかねパンチボタンが効かないんだよね。パンチは出ないんだ。だからパルクールで転ばせたりギリギリで避けてあげたり遊んであげた。一回跳ねちゃったけど。あれ一番ムカつくパターンだよ。ごめんって悪気はあったよ。よいしょ。あ、どっちか。こっちじゃないか。今のは仕方ない。車とバニラは急には止まれないんです。あれ？
ちょいか。ここですね。よいしょ。はい、お客様いましたよ。意識ありますか？お客様、足取りが重いですね。ちょっと待って、この街のお客さんも扉ちゃんと閉めてくれなくて困る。よし。よいしょ。ドア閉めれと。本当だよね。おっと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 、危ない。はい、お待たせしました。お客様、エレット交通です。さっさと乗り上がりくださいませ、お客様。お客様、聞こえてます？もしもーし。もしもーし。あれ、お客様、反応はないんですけど。あ、やっと出た。あれ、お客様、意識ありますか？お客様、病院を送った方がいいですか？あ、乗った乗った。なあ、危ないな。急な車線変更いけませんよ、本当に。真ん中走ってる女が何を言ってんだっていうツッコミ待ちだ。どこだ？これ？ Take that back, bitch! I swear it was a mistake! Someone filmed this asshole! What the hell? Oh, あ、ここですね、お客様。 eat my old pussy! なんで街灯が倒れたんだろう。一体誰が？
帰りに。I don't remember saying that. でじゃあこのお客さんを送ったらタクシー会社で落ちておにゃおにゃまたオンラインで What's wrong わ with お the こ world? っちのセリフですお客様またあれですかお客さんよく身ぐるみ剥がされますねお客様財布どこ入れてるんですかあんまお客様からお金受け取りたくないんですけど Call me at the place tonight. Hey, bud. 私も身の危険を感じるので早くどうぞお客さんどこにお財布しまってたんだろうとりあえずタクシー会社帰ろうてかまた閉まってないじゃんあやば This ain't happening. これはもうってね、うん、皆まで言うなって感じだが何も言わないけど私はあれ飛んだなあしまった図書館でもあと1時間オンラインでやってもねあれだからこのまま 5M 続けるかなんかこのおじさんだけ次元が歪んでるんだよないやどんなお客さんが来るか楽しみだね次元が歪んでるんだよねなんかすごい今日は霧が濃いな昼間になったらすごい霧
リアルでもあるパターン。回ろうとすると歩行者がやたらいる。はい、お客様お待たせしました。エレットポーツでーす。エレットポーツでーす。はい、じゃあ行きますね。はい、じゃあ行きますね。後で請求書をご自宅の方に送らせていただきますね。ついちゃった。よいしょ。はい、お待たせしました、お客様。よいしょ。あれ、お客様生きてます？あれ、お客様、お客様。あ、よかった。お金だけ置いてってくれた。私はそれで十分です。はい、お待たせいたしました。エレットコートでーす。行ったかもしれない。はい、お待たせいたしました、お客様。どちらまで？今日霧がすごいですね。お客様、前が全然ね見づらいんでね、ちゃんとシートベルトつけといてくださいね。であと200ぐらい乗せたら200万ぐらい貯まるから、もう200ぐらいやるか。またスターチなんだ。またパンイチお客様じゃないだろうな。Oh shit!
はい、お待たせしました。 What's wrong エレット with コー the ト world? でーす。もうかりもんの。本当だよ。 You're telling me Jack Howitzer couldn't use me after all the shit he's been through. お客と乗っていただけないと困ります。呼んだ腹には乗ってもらわないと困ります。はい、ありがとうございます。じゃあこっちですね。よいしょ。すいません、前に車がいたもんで。ここなんですか。お客様結構歩いていけこの野郎って感じの距離ですね。よいしょ。はい、いいよお客様。あ、奥だった。U ターン。はい、お待たせしました。お客様、エレットポートでーす。魂だけお運びいたしますね。そしたら、また近いですね。あれ、さっきのとこじゃないの？で、もしかしてこのお客さんとさっきの女性の人ってまさかこういう間柄関係性？そんな大人な関係なのかな？お客さんのね、そういうのには干渉しないのがタクシードライバーのお務めですので、ね、お幸せに。よいしょ。今日のタクシー乗は終わりしよう。見なかったことにしよう。そうしよう。ね、人にはいろんなね、恋愛のね、あり方はあると思います。ね。
ぴょん。よいしょ、入ろう。出力。いや、このルートの方が早いんだもんだって。タクシー会社快挙に。おっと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 。よし、じゃあとりあえずじゃあ5M をこれで終了してオンラインちょっとやりますかね。サービスタイム土曜日だし明日はお休みだし、ちょっとサービスタイム入りまーす。少々お待ちを。さあ、おなじみのうちのチャンネルの BGM 伸ばしてで、この BGM タイトルがバニラエレットなんですよ。はい、ニューバージョンでいきましょう。ちょっと練習したいジャンプ台があるからそこ行こうかな。じゃあいつプロモーション参加した？
のオンラインだとあれじゃないの、他のプレイヤーさん混ざっちゃってるとちょっとフレンド限定にしとこう。よし。そう、一戸建てに引っ越しました。This is for theどこだっけスピード感が全然違うわ。さっきのタクシー。間違えた。こっちじゃないや。ごめんなさいよ。すいませんね。よいしょ。ね、ちょっとスピード感が全然違うよ。ごめんなさいね。失礼しましたよ。どこだったかな。あ、ここだ。このジャンプ台。ここがね、難易度高くてね、キルマさんの見て練習してるんだけど、なかなかうまくいかないんだよね。いや、いきなりぶつく踏んばで一応うまくいったわ。やったね。勢いあれせいじゃ実は海に突っ込んでたんだよね。そうだよ、ほんと。よっ。こっちでしょ。よいしょ。したらこうしてさ。よっ。あ、やっぱりダメ。こうなっちゃうんだよね。あ、Morse Mutual Insurance. How can we help you? I'll do my best.
もっと練習。これがね難しいんですよ。いつも You 使 calling って for る some 前 wheels? トーンだと I'm Johnny on the spot. 手 I'll hook 前 you up. の狭いところが通れないんだよ、 I'll bring it to you. だから EC スポーツぐらいがいいんだけど。あ、ちょうどいいや、これ借りよう。ちょっと石スポーツのとこまで借りたく。誰の車かわからないけど。危ない電車。よいしょ、あったあった。よし。このね、この幅がね、前途だとね、ちょっときついんだよね。前頭ので来るとさ、この前頭ので来るとここかこの柱にぶつかってさ、海に落ちちゃうんだよね。あのジャンプ台まで行かないの。ちょっと再メール。これは届かない。これ速度が難しい。体で覚えないと。よいしょ。何回もやって。最近ずーっとここで練習してんだよね。まあじゃあ、よいしょ。もう一回チャレンジして。 Morse Mutual, how can I be of service? I'll look into it. その後チェイスして終わりしようか。あとは。What you need, boss? Some wheels? I can bring them around. It's coming at you.
3度目の正直。もう少し配信外で練習しとった。ね、よし。気持ちよく成功したし、コンビニ強盗でチェイスするか。ね、結構ショートにしろリスナーさんね、見たがってる方多いからやりましょう。テントじゃ強すぎるからこのままイッシーでやります。Come in and look around. What? でごあい。雲のエアカツ打つ女。それが私。だってパトカーは全然来ません。出ました？上のヘリが奪いに。皆さんね、お休みしてるとこ失礼しますね。やばい。ゲロー。わっ、よいしょ。あら、見失っちゃいましたね。おい、ヘリコプターちゃんと追ってこい。こっちだ、こっち。こっちだ、気づかれるかな。解除されちゃった。待ってて。よいしょ。だって修理してもう一回やろう。
Here for the magic touch? Good to go. よし。でも時間はまだ行ってますね。Welcome. No, don't hurt me. I have a family. 一歩外してもったもったいない。よし、おまわりさん待つか。おっ、じゃあね。じゃあ行くよ地上班。おい、ここだよ。よいしょ。そう、チェイス練習っていうか全然練習になってないんだよね。どうしよう。カラオケソン。よいしょ。いらっしゃいませ。上のヘリがうざいぐらいで。以上。このさ、オンラインの時のさ、ジャンプした時のカメラの切り替えって解除できないのかなあ、やべ。よいしょ。邪魔、これのついて。考えろ。あ、やばっ。あ、失敗した。それもう動かないで。そう、オンラインだとこのさ、ジャンプした時のさ、カメラの切り替えほんとさ、邪魔だよね。上。よっ。どんどん追いかけていってくれて嬉しいよ、私は。
張りろ頑張りろ。わかったわかった、止まるよ。なんつってコメント一人称とジャンプ前にドライブバイするとスタントカメラ一人称とかあ、そうなんだ。もう余裕こいでここで食べちゃったりアーマーつけちゃったりしちゃうとよいしょ。Go to AI。 なるほどね。ちょっと試しにやってみようかよ。で無理でした。結論無理でした。ちょっと飛んない。一塁が飛んだのかのんつってよいしょ。なんで止まってんのお前。ヘリか上空か。よいしょ。ヘリがうざいね。甘い甘い。
ちゃった。何でしょう。でも全く自分の車で見えてなかった対向車。ういういうい。そうそう、そこ入りたい。よいしょ。あ、間違えた。じゃあねー。バイバーイ。うちの警察はしつこいよね。よいしょ。ニヤニーでちゃえ。食べますりりってちょっと。ごめんなさいね、お仕事中。失礼します。よっだ。そこジャンプしたいんだけどね、まだスピードが足りなくてジャンプで高速上がれないんだよな。まあロスタントスの道はもうある程度覚えてるからね。
ピン刺さなくても場所によってはメカニックこれです。よいしょ。What miracle did you want me to perform? Should be running better than ever. あ、どうせ車交換するんだったら修理しなくてもよかったわ。そろそろ出しますか、前頭の。まずは愛車前頭の。ただいまー。よっしゃー、行きますか。ずいぶん人いるな。 Hello? お邪魔しまーす。 stupid. 煽りまくってやるぜー。うまいです。おまわりさんたち。よいしょ。あ、飛び越えそう。あ、飛び越えちゃった。よいしょ。一位割りついちゃったよ。おまわりさん。よいしょ。どうもコンブレロー。
成功。バイバーイ。みんな駐停しちゃダメでしょ、高速で。よいしょ。はい、失礼しますね。あ、どうも、つんばりろパトカーが跳ね返される伝統の。よいしょ、プレイ。じゃあさっき EC スポーツで練習したあそこ行ってみようか。デントで行けるかな。うわ、自由に行けるか。いけた。あ、やば。しくったー。曲がうまくいかないんだ。前途だとある程度一周スポーツだと余裕持っていけるからいいんだけど。最初もうジャンプで上がるときに片輪落ちてたもんね。Morse Mutual. We're here to help. I'll look into it. You need something, huh? One of your rides? Let me know. I'll get there as soon as I can. Hi, how are you? 警察もお疲れしたっていうアンバグリン解除されたわ。 Hey, it's... Hey! Hey, man! What's up? もう一回チャレンジしていい？よいしょ。もう一回
回成功して今日は気持ちよく終わりにしたい。めちゃくちゃ悔しいもの。今ちょっとねひよっちゃった。ちょっと速度落としすぎた。うわー悔しい。 Hello, this is Morse Mutual Insurance. Okay. うわめっちゃ悔しい今の。そうここね難しいの。あんまり勢いあるとねここに落ちちゃうんだよね。飛び越えちゃって。うまーくこの直線のここに降りないといけないんだけどさ、ずーっと練習してるんだよね最近。 I'm on the clock. What you want? Some wheels? It's coming at you. Oh, これ借りていい？もう成功成功率今 60% ぐらいかな。いややっぱキルモさんすごいよ。軽くもうポーンってやっちゃうもんね。これはまだ成功とはなんか気持ちよく綺麗に置いてられるもんな。これはちょっと納得いかないな。個人的には納得のいかない成功パターンだな。
でボンネット飛んだしね。あーこれだね。エンジンだ。うわMMI, we expect the unexpected. この車両保険会社は I think we can do that. 何度も壊しちゃって本当すいません。 That guy was being a dick. A real verifiable dick. I'm not smart like You calling for some wheels? I'm Johnny on the spot. I'll hook you す up. いません、整備士さんも I'll bring it by. もう一回 EC スポットお願いします。I don't trust the soul. Sounds about right. いやー綺麗に決めて配信終わりにしたい。だってさ、チェイスしてたらさ、絶対さ、あの勢いでいくと思うんだ。心配だな、心配だ。よいしょ。あの勢いでね、多分あそこには侵入すると思うんだよね。どうだ、イエスイエス。これどうでしょう、綺麗に決まったんじゃないこれ。これは綺麗に決まったでしょう。気持ちいい。あー、すっきり、気持ちいい。ぜひともね、皆さんもチャレンジしてみてください。はい、じゃあ気持ちよく決まったところで今日はこれで終わりにしようと思います。皆さんありがとうございました。はい、じゃあチャンネル登録、高評価、X のフォローよろしくお願いします。まあもうすっきり。今夜寝れそうだ。ではまた明日お会いしましょう。お疲れ様でした。エンディング。朝の駅で少しだけ急ぐ前髪を直して大丈夫って言う昨日のため息ポケットにしまって新しい靴で一歩踏み出すねえ今日はうまくいく気がする小さな願いが胸で弾けるもう迷わないもう下を向かない笑顔のままで飛び越えたいときめき連れ
きめき連れてくほら未来は近い手を伸ばして捕まえるのこの胸